です。すごっ、うわー、落ちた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 、ラップラップラップ落ちた、ラップラップラップ。どうも皆さんこんにちは、アームレスリングガイドの初瀬マンです。シンです。引き続き、シン選手がね、そうですね、後編今からやっていきたいと思います。はい、前回話した通り、後編はそのマップに逃げる人をどう仕留めに行くのかっていうのを、そうですね、話せるというか、ええ、前提としてある程度自分の方が強いことが前提です。同格の人にラップに持ってかれようとすると仕留めるって結構困難。逃げられちゃうんですね。そうです。自分と戦う時に本気でラップにしようとしてる自分と、それを仕留めにしようとしてる自分、絶対ラップになるんですよ。それを仕留めるって無理だと思うんです。ってことはやっぱ同格の相手にそれをするのは難しい。なるほど。ちょい隠したくらいの人を狙うのがいいっす、はい、っていう話の前提でいきましょう。まず握る前にラップに従う人を仕留める大事なポイントはメンタルです。メンタル結構心の持ち方が大事なんですよ、ラップに従う人って握るって大体分かりません。そうですね。なんかあ、これ逃げんなみたいな、ふわっと向かせてたりとか、そういう人相手にラップにしないようにするにはとにかく攻めるんですよ。なるほど、シンプルですね。なんでそれが大事かっていうと、絶対負けないからです。切れるか俺が勝つ、思いっきりもう逃がさない攻めって言って、切れてもラップだし、切れなかったら俺の勝ち、駆け引きもクソもないんで、とりあえず勝つ。なるほど。っていう意識を持った方がいいです。その上でまあこういうことをするとやりやすいよっていう言っていきますね。まずお互い釣り手の時の、あのラップにしない方法、よくあるやつですよ。この取り合いで取った方がこれ、これは言うまでもなくヘッドが高い方が勝つので、釣り手同士だとこうなっちゃいます、はい、相手が神手でラップに従ってる人、俺が釣り手であの瞬殺したい人。なるほど。そういう時は狙うのは僕は真下です。神手の方向でラップに従う人って大体デッドなんですよ。デッドになった時に引いちゃうとこう押されて切れちゃうんですよ、というよりはこうなったら真下になるんですよ。ああ、極意識するのはここ、ここに相手の拳を叩きつけるんですね。そしてこうなったら真下に落とす、吸って上取ったら真下、真下に落とす。こっちに攻めてるから力髪合わないんで、面が当たってないからこっちについての人の、面が下向いてるから下に圧かけるんですよ。ああ、すごいな。すごい。てか肘のコントロールをいかに使うかって。肘のコントロールが大事です。肘のコントロールが大事。こうめくったら下に、ああこういったら下に、このままこういったら、そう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 、あこういってそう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 、下に落とす。これをそっちに普通のいつも通りの攻め手でやっと、こういう上げようっていう、そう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 、乗っかっちゃうんです。それをそのまま下に落とす。ああ逃がさないでそのまま、そうそう、ちょっと効率は本当に早いです、ね、早いです。しかもこれで揉み合うってことはラップになったらデッドロックになっちゃうんで、止まっちゃうタイプなんで、ああそっか、よりめんどくさいです。これはこうなるときはもう絶対にここで仕留める。上手で釣り手の人がストラップに従うのを上手の人はどう止めるのか、上手の人が釣り手の人をストラップに逃がさないときは下持った方がいいです。下持ってここっす、ここめがけて横振りっす、こう、ああ引いちゃうとここの近くつやってほどけちゃったりするんですよ、めくられちゃったりとか、あと肘浮かせに来るタイプがこう浮いちゃったりするんで、はい、肘だけ絶対浮かないように意識して、はい、止めるってことは力技になっちゃうんで、前編の切る方法ほどなんか技術的な話はできないんですけど、でもあのやっぱメンタルが大事っすっていう感じです。素晴らしいです。またいい勉強になりましたね。シン選手のこの研究熱心さに毎度頭が下がります。そうっすか、はい、今日はこんな感じで、ありがとうございました。